んばんは。サッカー J2 ロアッソ熊本、見事勝利しました。昨日アウェーで行われたジェフ千葉との対戦、好調な斉藤選手がまた決めました。千葉は過去11試合で1勝しかしていない苦手の相手。しかしロアッソは試合開始直後から果敢に攻め込みます。前半30分、ディフェンダー黒木からのロングパスに抜け出したのは斉藤。斉藤の先制ゴール。斉藤は今シーズン10点目です。さらに後半13分にはゴールキーパーのシュミット・ダニエルから、再び斉藤が決めます。その後は1点を返され押される場面が目立ちましたが、シュミット・ダニエルがピンチをしのぎます。そして28分、黒木が奪うと島田が豪快なミドルシュート。再び2点差にします。試合終了間際に1点を許しますが、ロアッソは逃げ切って3対2で勝利を挙げました。前節ちょっと球際のところ甘くなってプレスがちょっと緩くなったのもあって、ここはもう一回しっかりと前から、少々リスクあっても前から取りに行こうと。でそれが緩んだらやられるなと思ったんですけども、最後まで選手たちがよく走ってくれたなと思ってます。まあゴール前で押し付けてることが今点につながってると思うので、まあ、それをこれからも続けていけるようにしたいなと思います。まあ、2桁はずっと狙ってたので、まあ、取れて嬉しいんですけど、まだ続くのでこれからどんどん得点積み重ねていけるようにしたいなと思います。昨日の試合は午後7時から始まりましたが、30度近い暑さの中での戦いでした。競り勝つことができたのはゴールキーパーの固い守りと苦しい時間の得点の2つが大きな力になったからだと池谷さんは言います。ディフェンスラインは本当に耐えて耐えて耐えてっていう中で、やはりそのゴールによって彼らにそういう本当に栄養剤を与えたというか、パワーをまた注入したっていう。まず一つ目はシュミット・ダニエル選手のファインセーブ。千葉の計16本のシュートから何度もゴールを守ったことがチームを奮い立たせました。ダニエルはまあそういう意味では苦しい時に最後のファインセーブの中でディフェンスを奮い立たせたし、危ないシーンを全部彼が止めていったっていう中で守備のリズムもできていったし、失点をしないっていう中で全体が頑張りきれたっていう。ダニエルの今日のセーブっていうのはチーム全体に、まあ、栄養剤をこう与えていった。今日2点目、これで今シーズン11ゴールです。もう一つは苦しい状況や相手の流れの時に生まれたゴールです。特に後半の2得点が試合の悪い流れを断ち切りました。頑張り続けるのは難しいんですよ。やっぱこの90分走り続けるっていうのはかなりやはりきつい、体力的にも精神的にもきつい中で、和樹のやはりまた2点目っていうものが彼らをまた奮い立たせたというか、また彼らにエネルギーを与えた。 2-0 とかだったら多分危なかったと思うんですよね。そういう意味で本当にこういいタイミングの中で3点目が入って、また彼らを残り時間走らせてくれたっていう、まあ、本当にそういう意味ではいい栄養剤というか起爆剤になった素晴らしいタイミングの、3点だったなっていうのも、シーズン折り返してから調子いいですね。そうですね、 J2 も通信してくれたらよかったのに。まあ、これからの活躍に期待したいという感じですけれども、はい、好調といえば斉藤選手が2桁得点を、はい、記録しまして自己最多の得点記録を更新しました。こちらをご覧ください。 J2 の得点ランキングでも2位に入りました。すごいですね。これでぜひ、ね、1位になってほしいんですけれども、まあ、今の勢いでいけば1位も近いかもしれません。
それでは順位表です。順位表いきましょう。はい、勝ち点が29で順位を1つ上げて18位になりました。そして12位以下が今団子状態になっていますので、まだこの1勝で勝ちを上を狙える状況になっています。次が大事ですね。はい、次が大事になります。そしてその次節ですが、来月1日土曜日にホームの馬金よかなスタジアムで順位が1つ下で勝ち点の差が2の栃木 SC との対戦になります。この勢いで勝ってロアッソ上に行ってほしいと思います。続いてはロアッソです。苦手とするジェフユナイテッド千葉にアウェーで勝利。今月は3勝目と好調をキープしています。アウェーの千葉戦は昨シーズンまで4年間一度も勝ったことがないロアッソ。しかし昨夜のゲームは違いました。前半30分、黒木からのロングボールを斉藤が相手ディフェンダーと競り合いながら押し込み先制。斉藤は自身初となるシーズン10点目、2桁得点をマークします。さらに後半13分にはゴールキーパーシュミット・ダニエルの一発のキックから再び斉藤。これで2対0、得点ランキングも単独2位に浮上します。その後17分に千葉に1点を返されると、ロアッソも28分、途中出場の島田が黒木のパスを受け振り向きざまにシュート。鮮やかなゴールで千葉を突き放します。45分に再び千葉に1点差とされますが、打ち合いを制し3対2、アウェーの千葉戦初勝利。今月の成績は3勝2引き分け1敗と好調。順位は1つ上がって18位です。好調のロアッソ、次の試合は今週土曜日、ホームに19位の栃木を迎えます。勝ち点の差はわずかに2、負けられないゲームです。続いてはサッカーロアッソです。アウェーでジェフ千葉との対戦でした。実はロアッソ、こちらご覧ください。千葉に対して相性があまり良くないんです、はい、過去の対戦成績では5試合連続で勝ちがなく、しかもアウェーの福田電車アリーナでは一度も勝ったことがないんですね。ああ、そんなことがあるんですね。はい、そんな相手に対しロアッソは攻撃陣の活躍で勝利を挙げました。ジェフにとっては痛かったですよね。長いボールセンターに直接入れてきます。こぼれたところ、ボレー、こぼれた。相手キーパーに塞がれたものの好調ぶりをアピールします。先制点もその斉藤が奪いました。再びロングボールからチャンスを迎えると、再び出した相手キーパーをかわしてシュート。今シーズン10点目のゴールで先制します。エンドが変わった後半、ロングボールをキープしたのはまたしても斉藤。相手ディフェンスの股を抜くシュートで2対0とリードを広げます。すると千葉も反撃。右サイドのクロスから22歳以下の日本代表にも選ばれているオナイイウがゴール。追い上げられるロアッソは後半28分でした。途中出場の島田が素晴らしいロングシュートで追加点。再び点差を広げます。追いすがる千葉は左サイドからクロスから最後はボレーシュート。サイドから田中雄介も今落とした。ボレー。再び1点差に追い上げます。しかし反撃もここまで。ロアッソは千葉のホーム福田電子アリーナで初勝利です。まあ、苦手の相手ということでしたけれどもね、まあ、勝ち方としてはいい勝ち方だったんじゃないかなというふうに思いますね。そうですよね、まあ、ここ5試合の成績は3勝1分け1敗、徐々に調子が上がってきているようです、では順位をご覧ください。ロアッソは前節より順位を上げて18位となりました。次節は土曜日、ホームで栃木との対戦です。残留を直接争う相手ですので、負けられない一戦となりそうです。以上スポーツでした。